お待たせいたしました。続きましては第4幕です。第4幕のテーマはトゥギャザー共に作る。花火とレーザーが織りなす光のショーはまるでライブ会場のよう。会場の皆様もスマートフォンなど光るものを振って足立の花火を一緒に盛り上げましょう。それではいきますよ。ミュージックスタート。いつだろうで鳴る響く